こんにちは。株式会社アルラ岩月と申します。ステリオーラ使い方の説明をさせていただきます。ステリオーラは歯磨き剤というよりも口腔環境を整えるツールです。実はこの1本で歯磨きだけでなく、うがい、歯茎ケア、舌ケアまで幅広く行うことができます。ここではその正しい使い方と効果を最大限に引き出すポイントをお伝えします。ステリオーラは使い方で結果が大きく変わる歯磨きです。だからこそ正しい使い方が重要です。こちらに書かれている8つの項目を一つ一つ丁寧にご説明いたします。まずは通常の歯磨き剤としての注意点です。理想は朝と夜、食後早めに磨いてください。使う量はごく少量。通常の歯磨き剤の3分の1程度で十分です。0.5g、1円玉半分程度が目安です。ベストはフロス、歯間ブラシ、歯磨き、この順番で清掃効率は大きく変わります。歯間ブラシにもステリオーラをつけてください。また、食後30分は歯を磨かない方が良いと聞くことがありますが、ステリオーラは研磨剤を含まず、瞬時にアルカリにリセットするので大丈夫です。ステリオーラはマウスウォッシュとしても使えます。食べたらすぐにすすいだり磨くと色もつきにくいです。歯が黄色くなるのは食べてから放置するためです。白いシャツに汚れがついた時にも同じです。歯磨き1回分プラス水を口にすすぎ、しっかりと音を立ててすすいでください。ステリオーラがなくても水だけでも大丈夫です。何かを食べたらすぐにすすぐのが大切です。また、朝起きてすぐのすすぎも有効になります。知覚過敏は研磨の要素を含まない歯磨き剤で、洗浄力だけでバイオフィルムが洗浄できれば自然治癒するものです。これはステリオーラが治しているわけではなく、自然治癒する環境を整えているからです。そして知覚過敏の方はステリオーラのみを使用してください。研磨剤入りの歯磨き剤を使用しないのがポイントです。市販の歯磨き剤の多くに使われる石油系合成界面活性剤とステリオーラの主成分バイオミネラルの洗浄力を比較したものになります。表面張力の掲示変化で見ています。バイオミネラルははるかに高い洗浄力を持っていることがわかります。バイオフィルムと呼ばれる歯のヌルヌルした膜は細菌の集合体であり非常に強固に付着しています。実はこのバイオフィルムは通常の歯磨き剤では十分に除去できないとも言われています。一方で唾液の中にはリン酸やカルシウムなど歯を修復する成分が含まれています。しかし歯の表面がバイオフィルムに覆われていると、それらの成分がエナメル質に届きにくく、本来持っている回復力を発揮できないのです。さらに多くの歯磨き剤に含まれる研磨剤は汚れを落とす一方でエナメル質を削ってしまう可能性もあります。実は歯は常に再石灰化と脱灰を繰り返しているのです。だからこそ重要なのは削ることではなく回復できる環境を整えることなのです。酸性の食品を放置しないことも大切です。炭酸、コーヒー、ワイン、酢の物など酸性の飲食物はエナメル質を溶かします。だから重要なのは食べた後の行動です。できるだけすぐに口をすすぐ。歯磨きは回数よりタイミング。柔らかい歯ブラシで優しく。つまり酸っぱいものを食べることは問題じゃないのですが、放置が問題になります。ステリオーラはバイオフィルムの再付着を防止します。プラークというのは細菌の塊で、歯垢とも呼ばれます。これが歯の表面に張り付いたものをバイオフィルムと言います。排水管のぬめりと同じです。これが時間とともに唾液の成分と結びついて、石のように固まったのが歯石です。つまり汚れがよく落ちて再付着を防止することを繰り返しますので、プラークチャートスコアが0に近づいていきます。ステリオーラのもう一つの使い方になります。気になる歯茎へのマッサージや塗布にお使いください。訪問看護の現場で4ヶ月使用した写真です。歯茎の色に注目してください。
歯が痛い、歯茎が気になる、歯がぐらつく、食べ物が詰まりやすい、そのような場合には歯茎に直接塗布してください。1日3回から5回が目安です。塗布後はそのままにして唾液と一緒に飲み込んでも問題ありません。これはステリオーラが治しているわけではありません。化学物質で細胞を傷めることがなく、ミネラルが歯茎を引き締め、細胞に侵入する歯周病菌を高い洗浄力で減少させ、豊富なマイナスイオンで血流の正常化が行われているだけです。ステリオーラは磨いた直後でもみかんやコーヒーがそのまま美味しく感じられます。これは味覚を邪魔する化学物質を使用していないためです。味覚と唾液は連動しています。味がしっかり感じられる状態では唾液の分泌も自然と促されます。その結果、味覚が整え、食生活そのものが変わっていきます。歯磨きの後に味が変わらない。これが実はとても重要です。市販のタングスクレーパーで舌の掃除をしてください。アーユルヴェーダでは朝一番の舌掃除で病気が5分の1になると言われ、スウェーデンの研究では朝一番の舌掃除で口腔内細菌が大きく減少したという報告があります。またステリオーラでは歯磨き直後は汚れが浮きやすく、除去しやすい状態です。実は口臭の原因の多くは歯ではなく舌です。訪問看護でも口腔ケアの時間が短縮し、精度が上がったという声があります。上顎についた苔、舌苔も浮き上がり、強くこすらなくても除去しやすくなったと報告されています。同じステリオーラでもやり方で結果は変わります。磨く、すすぐ、整える、守る、届ける、感じる、舌ケアにも使える。多くの方は歯を磨いています。でも問題はなくならない。なぜか、それはやり方ではなく考え方の問題です。削るケアを続けるのか、整えるケアに変えるのか、その違いが5年後、10年後の歯を決めます。ご視聴ありがとうございました。